ウルフカードレディオ。ウルフカードレディオ。皆さんこんにちは。今日もやってまいりました。スピリチュアルなハートフルタイム。そしてまた。デストニーなプレシャスモーメント、心洗われる至極のひととき、ウルフカードレディオ、レディオトークのパーソナリティを務めさせていただきます、私大鹿昇です。昇の脳を取ってのんちゃんと呼んでください。のんちゃん実はもう10年ほどスポーツジムに通っています。なかなかの肉厚なマッチマンです。まあスピリチュアルなマッチマンっていうのもこれまたミスマッチ的な響きを感じてしまうんですけれども、残念ながらお腹だけは引っ込んでません。はい、どうしたらお腹は引っ込むのでしょう。誰か教えて。こんなぽっこりマッチマンののんちゃんですが、なんと毎朝毎朝毎朝欠かさず Facebook にですね、その日一日の生き方や気持ちの持ち方を導くカードリーディングのメッセージを皆様のハートに向けてお届けさせていただいております。朝の出勤前や今日が勝負の日ってな感じで覗きに来られる方もいらっしゃいますので、どんなに遅くても朝の9時までには必ずカードリーディングのメッセージを Facebook にアップしています。みんなのために朝から頑張ってんだぞ。ほらほら、そこで誰か言ってよ、そんなのんちゃん偉いよねって。はい、ウルフカードレディオ、この番組は株式会社ローズアップほか各社のサポートにより配信してまいります。カードレディオ、ウルフカード1枚目のターン。はい、今回も始めていきますけれども、今回のテーマはシンクロ。さてさて、シンクロって一体何なのっていう話になってしまうんですけれども、例えば今朝ですね、のんちゃんがいつものようにカードリーディングのメッセージをインスタグラムに載せたとします。で、同じくらいの時間帯に他の風水の方々も SNS とかテレビ、レディオでメッセージを投稿したり投稿したりするじゃないですか。普通内容ってバラバラでしょって思うわけですけれども、それが、ところがこのメッセージなんか私のメッセージとめちゃめちゃ似てる内容じゃないっていう時が本当によくあるんですよ。これが今日お話ししたいシンクロなんですね。こんなことがめったに起きないことだったらわざわざ今日話題なんかしないわけで、それくらい結構な頻度で不思議なくらいシンクロ起きるんですよ。でね、でね、聞いてくださいよ。のんちゃんもめちゃめちゃシンクロする人がいてですね、その方はお笑い芸人やりながら風水やってて、その方の LINE ブログを登録して毎日見てるんですけれども、ほぼほぼ毎日がシンクロです。波長が似てるのか相性がいいのか何なのか、しかも SNS に投稿する時間がまたほぼほぼ一緒という。まあですね、リーディングとか風水ってたくさんの人を納得させる同じ答えを一度に伝えることはできないんですけどね。まあそれもそのはず、そもそも風水に何か答えを求める人自体がそれぞれバラバラで、
人によっては星とか風向きとかが気になるからとか、リーディングしてくる人と話をしていると書いてることに興味したからとか、まあ稀にリーディングしてくる人の話し方とかルックスに惹かれたなんてのもあるのかな。いずれにしても何らかのきっかけで心の中の思いが震えて、それぞれの人がそれぞれ好きな風水に惹かれているわけで、これを例えばそののんちゃんとお笑い風水芸人さんがシンクロする理由に当てはめてみると、のんちゃんもお笑い風水芸人さんもきっと同じような気持ちの人と向き合っているということなんじゃないかなと思うんですね。まあのんちゃんもどちらかというと運気上げていくぞ的なとこ強いですからね。だからこそ毎朝9時前には必ず一日の生活、仕事、学校なんかが始まる前にリーディングの中身を伝えたいって思うわけなんですけどね。それと最近感じるのは、今こんな流行り病と戦争と不景気の時代じゃないですか。その不安の中から抜け出したいというみんなの大きな共通の思いが、私たち風水に携わっている方々に伝わって大きな共通したシンクロを起こさせているんじゃないかなって思うんですよね。まあこんな不安から来る思いを私たち風水の人間が明るいシンクロに変換して発信していきたいですよね。ああまた今日もいいこと言っちゃったな。さあ次行ってみよう。以上ウルフカード1枚目のターンでした。ウルフカードレディオ、ウルフカード2枚目のターン。はい、ここからのコーナーでは実際にウルフカードをリーディングしていきたいと思います。多分ですけど、この収録がアップされる頃にはもう8月になっていると思いますので、せっかくですからご縁あって気持ちが引き合って、今日このウルフカードレディオを聞いてくださっている皆さんの8月がどうなっていくのか、どんな風が皆さんに届くのかをウルフカードの2枚引きでリーディングしてみたいと思います。ちょっと準備をしますね。この国日本ではですね、3と7は縁起がいい数字と言われておりまして、しかも3と7が重なると10になりまして、一つのまとまった単位になります。なので私はウルフカードシャッフルの時は右から3回、左から7回シャッフルしてカードを引いていくという形でやらさせていただいております。準備できましたので、では始めます。まず1枚目、ラブ、愛のカード。愛、皆さんは愛を表現してくださいって言われたらどう表現されますか？のんちゃんは一緒にいることが居心地よく感じることってよく表現します。このラブ、愛のカード、心地よく感じる人が現れる、もしくは居心地のいい状態が迎えられるといった意味のメッセージを伝えています。そして2枚目、おお、ケアレスネス。これは油断不注意のメッセージを伝えるカードです。そうですね、1枚目のラブ、すごいチャンスの訪れに対して、2枚目のケアレスネス、何やらロス、失ってしまうことになりかねないことへの警告。もし皆さんがすごく素晴らしいものを手に入れることができたら、それを維持していきたい、続けていきたい、そう思うんじゃないでしょうか。でも人の心には心緩んでしまったり気が抜けてしまったりのミスはつきものですよね。まあ完璧な人間なんていませんからね。
この2枚から送られてくるメッセージや、大切なものを守るために行動を起こしてください。そう、手に入れた大切なものが本当の意味で大切なものであるならば、そう感じれるものであるならば、それにふさわしい行動をしなさいというメッセージを伝えています。いや、でもこれは捉えようによってはですよ、何か新しいことが始まるいい機会という意味でもあるんじゃないでしょうかね。いや、不思議ですよね。決して歓迎できないメッセージのカードが出てきても、人の心が弱くなるばかりでなく強くなることもできる。何かこう心の中の強いものとか熱いものがざわざわする感じですよね。心のある生き物として生まれてきてよかったな。なんか皆さんの8月が素晴らしい時間を作り出せるひと月になりますように。大切に思うことって何があるんでしょうね。今この瞬間から心が新しくなったような気持ちになります。はい、こんな感じでこれからも皆さんに向けてウルフカードのメッセージ伝えていけたらと思います。ではではまた。以上、ウルフカード2枚目のターンでした。カードレディオ、ウルフカードターンエンド。さあ、本日ラストのターンとなりましたが、私が所属しているウルフカード協会ですけれども、最近はインターネット検索でもキーワードウルフカードの一言の入力だけでかなり上位でヒットするようになりました。本当にたくさんの方にウルフカードを知っていただけて感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。前にもお話しましたが、私も毎朝欠かさずインスタグラムにウルフカードのリーディングを2枚引きでアップしています。最初の頃はなかなかみんなに見ていただけなくて、途中でやめちゃおうかななんて思った時期もありましたけれども、それでもなんだかんだでインスタグラム続けてもう1年経ちましたよ。よかったよという感想やコメントも増えてきて、ああ、誰かに何かを伝える役割っていいなって感じています。最近は質問コーナーというものもインスタグラムのストーリーの中に追加していますので、ここからウルフカードレディオで取り上げてほしい話とか、リーディングしてほしい相談事とかございましたら、どしどし書き込んでくださいね。いつもインスタグラム見ていただいている皆様、本当にありがとうございます。私のウルフカードリーディングのインスタグラムは、のんちゃん0428、NONCHAN0428 で検索して見ていただけますので、まだ見ていただけない方も一度覗きに来てみてください。ウルフカードレディオはまた次回もし聞いてください。それではお元気でごきげんよう。ウルフカードレディオ、この番組は株式会社ローズアップほか各社のサポートにより配信いたしました。ウルフカードレディオ。